けど、まあ普通のデートとかで居酒屋行って一緒に飲むか、夜景の見えるレストランか、どっちがいいみたいな話をしてて、祭りはね居酒屋がいいっていう話をしてて、祭りさレストランもいいけどさ、初めてとかだったら特にだけど、ハードルあんま上げてほしくないからね、居酒屋がいいんだよね。あと居酒屋メニューがシンプルに好きっていうのもある。まあでも星川とね初めてのデートはあのクルージングディナー。人にね連れてってもらうときは居酒屋がいいけど、自分が連れてくときは頑張っちゃうのがまつりちゃんなんでね。クルージングでさ船の上で食事してさ、じゃあちょっとあの回ろうかとか言ってさ、あの船のね上のとこ行ってさ、あの海の風を浴びながら夜景を見てさ、あの横顔をね星川の横顔見て、夜景も綺麗だけど星川の方が綺麗だね、ちょっと写真撮っていいとか言って、あー可愛いねとか言って写真撮ったわ。うん。でなんか2人でしなんか鍵閉めたら永遠に結ばれるっていう南京錠みたいなやつがあったんだけど、お願い星川これをやらせてくれっつって南京錠に名前書くの、祭りさらって書いてやってきたよ。もう本当に本当に楽しかったな。うん、まあもうでも結構1年前ぐらいかなやったのは。